さて、今日のトランスフォーマーは、貴様などこの私が切り刻んでやる。トープシャー、クラエプシャー、やったぞ。なるほどな。今の映像をもう一回見せろ、スティンガー。そこで一時停止。なんと、奴が持っている剣と盾、あの形はまさに我々が求めているものと一緒だ。奴が持っていたのか。だが、あの状態はどうやら不完全状態のようだな。コンボイごときでは、あの剣と盾に秘められた力は引き出せないというわけか。ならば俺が手に入れて、あの剣を偉大なる創造主に献上してくれるわ。そして、さてと、コンボイ司令官に集まれって言われたのはこの場所だったよな、確か。みんなまだ来てないみたいだけど。ん？あ、いやー、おちびちゃん。かわいいね。一人で何やってんの？喋れないのか。そっかそっか。バンブル、何やってんだ？こっちでござるよ、バンブル殿。あー、みんな、今行けよ。まったく。コンボイ司令官が何でもドンファン本部長がサイバトロンをここに集めてほしいって言うから集まったんだけど、まだ肝心なコンボイ司令官が来てねえでござる。ああ、俺グリムロック、コンボイ司令官何やってんだ、ギャー、イライラする。まあまあ落ち着いて、みんなでゆっくりお茶でも飲みながら待ってようよ。残念ながらそんな暇はないぜ。だ、誰だ。ここに貴様らを呼び集めたのはこのロックダウン様だからな。なんてこった、やつの罠だったのか。ああ、拙者たちまんまとは騙されたんでござるね。ああ、俺グリムロック、悔しい、ギャー。あ、まだ肝心なコンボイが来てないではないか。やつめ一体何をやってるんだ。まあいい。やつめおじ気づいて逃げたのか。だがまずはここで貴様らには死んでもらう必要がある。行くぞ、マヌケなサイバトロンどもめ。よし来い、ロックダウン。拙者たちの手にかかればお前なんかペシャンコでござる。ペシャンコになるのは貴様らの方だ。やれ、殺人大車輪テープトロン。あいよ、ロックダウン、俺様に任せてみな。プシュ、テープトロンだって。プシャンプシュ、お前ら踏みつぶしてやる。くらえ、プシャー、プシュ、プシュッター。ひでてて、顔ぶつけちゃった。バンブル殿がやられたでござる、あのアホ。くそ、殺人大車輪だって。まったく厄介なやつが出てきたもんだ。とにかく撃ち殺せでござる、ハウンド。よし行くぜ。回転するだけのクソ野郎め、たとえ伏せろ。プシュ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 。ダメでござる、ハウンド。やつは回転してるから、どんなものでも跳ね返せるんでござる。畜生、なんてこった。でバカなやつらでな。よし、ドリフト、次は止めろ。拙者の刀なら貴様の動きを止められるでござる。こいつはなかなか手強いぜ。恐れ入った顔でござる。だが俺様の前では無意味だ。プシュプシュプシュ、邪魔だ。俺グリムロック、お前ムカつく、食ってやる、ギャー。それはどうかな、クソってる意味。プシュプシュ、俺グリムロック、前歯打った。プシュ、ああああ。すぐ間抜けな連中だ。お、おちびちゃん。ん？なんだこのちびすけは。目障りだ、ぶっ殺してやる。消えちまえ。そうはいかんぞ、ロックダウン。てめえを。お前も出す、ティンガー。コンボイ司令官。待たせたな、サイバトロン諸君。トランスフォーム、チン。ドンファン本部長の連絡が自然に思い、あえて現地には行かず、遠くから君たちの様子を見守っていたんだ。そうしたら、案の定ロックダウンの仕業だったとはな。チク、こしゃくなコンボイめ、チクショー。だがいい、テープトロン、奴をこけさせろ。そして俺がとどめを刺し、奴の持っている剣と盾を奪う。私の剣と盾を。どういうことだ、ロックダウン。お前が知る必要はない。すぐにこの場でくたばるのだからな。コンボイ司令官、頑張って、もう俺たち動けないが。ああ、分かっているさ、グリムロック。私がこんな奴らひねり潰してやる。かしゃくなコンボイめ。
お前など怖くはないぞ、テプトロン。停留。プシュッ。ガッタッタッタ。プシュ。見たか、私の剣の威力を。突き槍だ、カンボイ。おお、プシュッ。スティンガー、奴を包囲しろ。バンブル、少しでも動いてみろ。奴の頭を打ち抜くぞ。コンボイ司令官、もはや私もここまでか。その時である。スティンガー、今のは誰が助けてくれたんだ。チン、君が私を助けてくれたのか。あ、さっきのおちびちゃん。かぁ、とんだ邪魔が入ったな。コンボイ、貴様のとどめはこの俺が刺す。助けてくれてありがとう、君。よし、とどめは私が刺す。てりゃーやったぞ。そして、ありがとう、君。君のおかげで助かった。ところで君は何という名前なんだ。どうもこいつ言葉が話せないみたいなんですよ。じゃあ名前を考えてやらないとな。せっかくだからオイラが考えるよ。彼はそうだな、スクーターっぽいタイヤをしてるからスクイクスなんてどう。スクイクス、なるほど、いい名前だ。よし、スクイクス、君は今日から我々の仲間だ。今後ともよろしく頼むぞ。はっはっは。